はようございます。それではリアフェンダーを切り上げますか。とりあえずアウターをギリギリいっぱいまで切り上げて、みんなをどうするか考えよう。
さあぶち切ってぶったたいて溶接で溜めました。こんだけ切り上げればいい感じかな。みんながなかなか硬かったな。熱入れたけどなかなか叩き上がらなかったな。ちょっとこっちはナッターがぶっ壊れたんで、とりあえず穴だけ。溶接はもう全部削らずちょっと残しとこう。こっちの方が強々しい。ちょっとオーバーフェンダーつけてみようか。さあこんな感じになりました。かっちょいい。中もこんな感じだから結構車高としても大丈夫かな。オーバーフェンダーのここよりアーチの方がちょっと高いもんな。良い感じ。